皆さん、こんにちは。淡井圭介です。本日2024年7月の31日、15時42分、昨日の、バスケットボールの試合に関してなんですが、しっかりと試合開始の時の時間に合わせて、私はテレビを、見ながら、取り組んでいました。で、途中で、金メダルの試合がかかった柔道の、男子の試合がありましたので、途中で抜けるような形になるんですけども、最初の方始まった瞬間5対0で日本がリードしてた状況でした。で、途中でやっぱり、ある程度日本柔道のことがいつ始まるのか気になって、チャンネルある程度コロコロ変えたりしてたんです。で、その間にフランスの方にリードされて、で、日本の、金メダル決定戦男子柔道の試合に関して、風もすごい、見てもらったら分かる通り風すごい吹いてます。金メダル、しっかりと取れましたし、その間に日本のバスケットボール日本代表選手の人たちも同点40の、40点同士の、同点に持ち込めれたんですね。それ終わった後。で、その後、まだ相手チームがリードしていましたので、一旦電源オフにして、八村塁選手の声が電波で聞こえてきて、自分たちに任せてほしいということで、お任せしていました。で、ある程度、時間が経過して、もうそろそろ試合どうかなというところで、1時、50分ぐらいだったと思います。テレビの電源もう一度入れて、日本が、82対80で、リードしていたと。で、このペースはそのまでにね、もう一回見たんですよ。で、日本が、追い上げて同点か何か、そういう風な状況になっていて、これはもう八村塁選手に任せておいた方がいいと、そういう判断をしたんですね。で、タイムアウトが結構バスケットボールは多いというところで、もうそろそろ終わったんじゃないかということで何回か、見たときに、まだ試合は継続されていまして、で、2点リードしていましたが同点に、なっていて、で、延長戦に、なったと思うんですが、その延長戦に入る前にもう一度僕は勝負決めにかかるべきだったんじゃないかなと思います。だから、今回のオリンピック、パリオリンピックが始まって、団体戦の競技の方たち、どちらかというと比較的、1試合の時間がある程度、時間を要する競技の方たちが、苦戦しているという状況があると思うんですが、何かしらこう対応する方法が、見えてるなという、そういう部分あります。ですので、その辺のところは他の試合に取り組んでいるイコール必ずしも自分たちが不利になるっていうわけでもないっていうことが、一つ証明されたと思うんですよ。最初5点リードしたものの、試合途中で、フランス代表の方たちにリードされてしまいましたと。その状態で、金メダル決定戦の男子柔道の試合に、取り組みに行きますと、チャンネル変えますということを心の声でお伝えして、で、もうその柔道の試合、もうここに集中するという形で僕を取り組んでたんです。で、金メダル、獲得できまして、戻った頃には40対40同点になってたんです。ですので、必ずしも別のチャンネルに移動したからといって自分たちが必ずしも
不利になるというわけではないと。まあもしかしたらその試合、まあ、すごく私も集中してますから、そのあたりで日本人選手の人たちもすごく集中してる状況が出来上がっていたという可能性が、これは要因としてあるんじゃないかなと思うんですよ。その最初5対0でリードはしたものの、開始すぐのところで、でやっぱり男子柔道の試合がいつ始まるかっていうところがやっぱり僕の中ですごく気になるんですね。そこはもう金メダルがもう目前に迫ってるところですから、こう確実に取りに行きたいがありますから、チャンネルやっぱりコロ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 変えるんですよ。だからバスケットボールの試合に集中できれるかって言ったら集中できてない。だからまあ必ずしもそのテレビを見るケースが良いかどうかっていうのもありますし、電波でその聞こえてくるそのテレビをオフにしてる時の、まあ、自宅で、まあ、正直、第2クォーターと第3クォーターの間時間がありますから、その間に食事をして、まあ日本時間の、夜中2時から、女子体操などもありましたし、まあ、その辺の部分とかもいろいろ考慮して、その間にも食事するしかないなというところで、食事していました。それで、まあ、八村塁選手の声が聞こえてきまして、俺たちに任せてと。まあ、それで、一時期は2点リード、勝ち越しているところまで、戻しましたから、だから、必ずしもチャンネルを、変えて他の種目に取り組んでいること自体が必ずしも自分たちにとって、不利になるわけではないということが証明されましたと、こういうことです。あとはまあその要因がちょっと難しいんですよ。僕は一切試合が終わるまでもしテレビのチャンネルをつけなかったら2点リードのまま日本が勝っていたかもしれませんし、同点の場面で僕がしっかりと、取り組んで勝ち越しに行くと。だからその僕は神がかり的な力をすごく効かしている時って、相手選手ってゴールなかなか入らなかったりするじゃないですか。でリバウンドもしっかりと取れて反撃ができてっていう形で、でまあ自分たちのシュートのところもちょっと入りにくくなったりとかもしますけども、そこリバウンドを取れて、押し込んだりとか、まあ、それで、得点できたりとかしてましたので、まあ、その辺のところに、昨日の試合に持ち込めたら勝っていたんじゃないかなと。まあ、それと、まあ、女子の体操に関しては、まあ、気がついたら終わっていたという形ですね。まあ、テレビの放送でバスケットボールの試合が終わった後インタビューとかをされてまして、放送がなかったので僕は家の中でパソコンを使って、まあ、ワールドメッセージのところ、まあ、いろいろ、エネルギーの残存量問題だとかその解決方法だとかをこう他国に翻訳したもの、それも題名のところも日本語に変えた、日本語じゃなくて英語に変えた方が見てくれる方増えるんじゃないかなと思って、いろいろ、行っていました。まあその間に、終わってるという、状況でした。でその後もだいぶ、眠気が来てましたので、無理せずにもう今日、もう昨日は昨日というか、まあ、今日の明け方ですね、4時前ぐらい、3時半ぐらいですね、3時半ぐらいに、もう寝ようと。その後準決勝の水泳の競技があったんですけども、まあそれを取り組むだけのその集中力っていうものがもう僕の中に眠気がありまして、その状態で試合に取り組んでも、この間のバドミントン山口茜選手の時も、もう眠気がもう強くなってきた時にもう集中力がなくなって、最初頑張ってリードしたのにもうどんどん追い上げられてこれていたと、まあ、それがありましたので、もうここは次の日に備えて寝ようと思って、まあ寝てたんですけども、その競技が終わるまで結局は寝れなかったんですよ。でまあ誰かが階段、男性降りてきたか廊下を通り
り過ぎた時に、小声で終わったっていうことを、まあ伝えに来ていた人が、いました。だからまあその辺のところを今後僕はまあどう対処するかにもよるかと思います。結局は寝ようとして寝れないんだったら、そのもう眠たいまま取り組むべきなのか、その眠たいまま取り組んでその試合になるのかどうかっていうところがあると思うんですね。でまあその辺のところも今後、まあ、どのように対応するかというところで、一つ、考え方をまとめなければならないなというところです。昨日は、バスケットボールの皆さんお疲れ様でした。それと、まあ、女子体操に関してはもう画面が全く見れない状態でしたし、頭の中も遅れてる状況では私の方では、なかったんです。だからちょっとまあ何とも言えない部分はありますね。まあ最下位でした。でまあいろいろと心当たりがあるところあるんですよ。その田中理恵さんっていう方が理事をされてますが、もともと体操の女子代表であったと。で、その映像は本物かどうかわからないんですけども、まあ本人が下着姿の写真集なのか、その映像なのか、そういったものが、見受けられまして、まあ顔は変わってるんですけども、まあ本人じゃないかというところで、まあもしそういうものを出してしまったんであったら、勝てないんですよ。これもフィギュアスケートでも他国の選手でそういうことをしてたっていうことを理由にして、もう勝たせないっていう形にしました。で、その辺のところは、まあ、世の中の土地の部分とか、安全に暮らすっていうものがありますので、大変社会が乱れますので、まあ、そのような行為っていうものは一切、認めることは私はできません。で、まあ、これはもし本人じゃなかったとしたら、マグネットの話になって、被害者という形になるんですけども、一応、まあ、岸田さんともそれ相談して、もう岸田さんと、その田中理恵さんが呼び出されて、まあ、いろいろ言われているところの映像は、私の自宅にはもう何年も前に回ってきてたんです。もうこんな人間理事は絶対無理だと、勝てなくなると。まあ、そういうことを、言っていました。まあ、そういうようなところも皆さん一つ覚えておいていただいてもらって、普段からの日常生活、もうそういう業界がの人間絶対にならないこと。これを、しっかりと皆さん。ご配慮していただけたらなと思います。以上です。